皆さんこんにちは。いつも同じ服のせやです。今回はですね、ホワイトデーのお返し企画をやりたいなと思います。でですね、まあなんか作ってあげるのもいいかなって思うんですけども、まあ、やっぱりなんか女の子は化粧品とかそういうのあげたらとても喜ぶかなと思うので、それをちょっと今回僕一人で買いに行ってきます。まあ、りんちゃんの気に入ったの買えるかわかんないですけど、ちょっとまあ店員さんといろいろ話したりしてちょっと買ってみようかなと思いますので、それではちょっと行ってきます。はい、ということでね、こいつを買ってきました。なんかディオールのアイシャドウっていうんですかね、店員さんとかと話したりしてね、こういう感じがいいんじゃないのかなっていうのと、あとはマカロン好きなんで、この2つちょっと美味しそうだったんでこれ買ってあげました。という感じでね、これをんちゃんに渡したら喜ぶと思うんで、ちょっとその反応を見てみようと思いますね。それでは自宅へ帰ります。ということで帰ってきました。まだんちゃんちょうど帰ってきてないので、このまままだ待ちますね。さあ喜んでくれるかね。なんでそこにいんの？びっくりした。びっくりドンキー、びっくりドンキー、うざー。何、びっくりしたんだけど、なんでそこにいんの？結構ジーマーでびっくりした。びっくりした。動画撮りたいんだ。だからちょっとさ、来てくんない？いいよ。何撮るの？あ、いいでしょ。破っちゃった。何撮るの？何撮るって、とりあえず行こう。ごめん、先教えてください。え、とりあえずちょっと手洗わせて。あ、どうぞどうぞ。今回はですね、ちょっと、うん、ちゃんに尋問をしたいなと思いまして、尋問、この動画を撮りたいと思います。あのさ、だいぶカメラの裏側でキモいことしてるけどさ、映ってないからね。ああ、映らないからこっちやってるの、やばいこと。やば。まあ、今回はね、はい、まあ、ここにいるんですよね、人が。いや、そうだね。今回僕は旅に出たんですよ。旅に出たの？旅に出たんですよ。ちょっと待ってたよ、そこで。うん、手こいてていいからさ。カットしてるから。いやいやいや。多分すっげえ喜ぶ。ずっと欲しいって言ってたからさ。絶対欲しいって言ってたから。何それ、絶対欲しいって言ってたもん。じゃあ手出して、目つぶったまま手出して。そう、物乞いする感じで、そうそうそう。いくよ。ホワイトデーのお返しですね。じゃあ、え、ホワイトデー、ホワイトデーの開始いくよ。うん、どうぞ。開けて、あ、いいよ、開けてください。俺の開始、ネギ欲しいっつったでしょ。ねえ、ネギ大丈夫、息してる？息してます？息してる？いやいや、ね、ネギ欲しいっつったよね。じゃあ、いやいや、うん、誰がネギ欲しいって言ったの？欲しいって言ってたんですよ。ネギないとか言ってたから。最初さ、うんうん、なんか形的にもさ、うん、あの棒のステッキかなって思った。ああ、なるほどね、うんうん、変身するようなね、あの、うん、こういうやつ、うん、そうかな。ネギ、そう、ネギ、ネギ、ネギ、ありがとう。ネギ、ネギ、じゃあなんか美味しいチャーハンでも作ってあげる。そう、美味しいチャーハン作って、うん、チャーハン、うん、うん、でちょっと、まあちょっと待ってて、じゃあちょっとびっくりしたけど、ちょっとびっくりした、うん、食べ物かと、うん、と思わなかった。いや、食べ物もらったから俺もやっぱ食べ物だし、ちょっと待ってて、うん、じゃあちょっと、あ、いいチョイスだよ。いいチョイスだ、うん、欲しかったしね、ちょうどね。これでより好きになったの？あ、で、マジで目つぶって、本当に、うん、本当に目つぶって。なんか聞こえたんだけど、いくよ。じゃあちょっと手出して、また物声みたいな感じで手出して、いくよ。ハッピーバレンタイン、開けてください。開けて。ネギ2本目。喋れてます？ダメだ、出てきたんだけど。いいラスト。3度目の正直。そう、3度目の正直。じゃあちょっと手を挙げてください。また物乞い形式で、我に与えよみたいな感じで。我に与えよ。じゃあこれをどうぞ。お、なんだ、おえ、なんだこれ。ディオール、ディオールだ。
めっちゃいい匂いする。めっちゃいい匂いする。え、やばい、嬉しい嬉しい。え、これ買いに行ってきたの。買いに行ってきたんだよ、これ旅路に出てきたの。旅路に出た、こういう風にこうやって。やばい、嬉しい嬉しい、めっちゃ嬉しい。え、開けていい。じゃどうぞどうぞ。でもね、ディオールだけじゃないんだよ、これ、うん、うんちゃんの大好きなマキアロンも入ってるからね。え、これマカロンなの。マカロンだって。え、やば、好きそうだから買ってきたよ。すごい、これマカロンだって、すごい。そう、すごいよね、なんか。え、めっちゃ美味しそう。え、じゃあ本命開けてもいいの。本命どうぞ、開けてください。切り刻んだ長ネギじゃない。いや、全然もう、違う。もうネギは終わった。まあね、俺がね、これ選んだ理由があるんですよ。まあ、YouTuber として、こうやってやってるわけじゃないですか。うんうん、やっぱ一番自分の顔が出てるわけじゃん。自分の表情が出てるから、うんうんうん、だから俺は、あ、まあこれの方がいいんじゃないのかなと思って、ちょっと選んだんだよね。わー、すごい。かわいい、かわいい。見てください、これ。かわいい、かわいい。かわいい、うん、ゴージャスだね。そう、ジャーゴスでしょ、ジャーゴス。じゃーん。さあ、どうですか、色は。おー、めっちゃ綺麗。え、かわいい。かわいいですか。え、すごいかわいい。え、かわいすぎない、これ。かわいいでしょ、これ。これはやっぱなんか発色がいいみたいなので、うんうんうん、やっぱこう YouTube やってるから、やっぱりね、やっぱ化粧とかで、かいい、やっぱり重要なわけじゃん。うん。うん、だから、まあ、いいんじゃないのかなと思ってね。うわやば、うん、こういう色味私あんま持ってないから。あ、なるほどね。逆に嬉しい。暗い系のブラウンとかしか、あ、そうだね、持ってないので、うん、なんかこういうなんかいろんな赤とかピンクとか、うんうん、なんかこれから春っぽいから、ね、そうそうそう、春先に合うから、やっぱちょっと桜系じゃないですけど、うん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 、やっぱ明るくね、めちゃめちゃ可愛い。いや、喜んでもらって嬉しいですよ。ありがとう、最高、ありがとう、本当に最高。え、これさ、使うのもったいないんだけど。いや、でもやっぱり使わないとダメ、これは。もう惜しげもなく使ってほしい、やっぱり。あ、もったい、うん、いい匂い、ほんとに。まあ、なんでかっていうと、やっぱりこうやって映ってるわけだから、うん、まあ、それももちろんあるし、綺麗に映ったりもするだろうし、うんうんうん、もうそれ、俺はいいんじゃないのかなっていうのが。いや、嬉しいですね。うん、じゃあ、ということで、うん、このチャンネルが良かったらチャンネル登録とグッドボタンお願いします。それでは次の動画で会いましょう。アディオス。そうじゃん、こうかな。うん。うんうんうん、うわ、砕けた。うん、どうですか。うん、巨大マカロン、巨大マカロン、めっちゃ美味しい、これ。顔がもう超喜んでる。うん、最高。え、これめっちゃ美味しい。一個バッて贅沢いってみ、もう砕けちゃってるから、もう砕けちゃうから、うん、もうそれ一気にカッていっちゃうな。うん、ちょっと待って、うん、そうそうそう、あ、ここの辺、うん、どう、うまい。ふふふふ、へっ